タイに滞在できるのは45日と思うじゃないですか。コスパはちょっと悪いのかなというようなイメージでした。ある程度取りやすいビザになるかなと思います。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今日はタイ観光渡航ビザ徹底比較というテーマでお話しさせていただきます。タイは観光客が来ないと大変というところもあって、今タイに住んでる日本の方が言ってたんですが、バンコクでもボンボン店が潰れていっているし、田舎に行くと悲惨な状況になっている、そんなことは話していました。もちろんコロナのこともありますが、タイ政府も観光客が少しずつ戻ってこれればというような政策もしているので、少しずつでも観光客が戻っていって、タイの経済もほんの少しでも潤っていったらいいなと思ったりもします。そんなところで、現在日本からタイに観光で行くためには、特別観光ビザ、もしくは観光ビザ、ビザ免除、この3つの方法があるんですが、この3つの方法、どの方法が有効なのか、どの方法がタイに行きやすいのか、そちらを比較してみました。この動画を見ると、現在タイに観光に行くための3種類の方法、この方法の概要がわかるようになり、自分が実際タイに行くためにはどのような方法で行ったらいいのか、そういったことが理解できるようになりますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか最新情報をいろいろ発信しています。これからもお役に立つような情報をどんどん発信していこうと思いますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それではタイへの渡航に関して見ていきたいと思います。まず一つ目なんですが、最近認められるようになったノービザ、ビザ免除でタイに行く方法になります。こちらに関してなんですが、先日の動画で少しお伝えさせていただきました。そのお伝えさせていただいた話は、このビザ免除に関してタイに滞在できるのは30日なのか45日なのか、そういったことをお話しさせていただきました。前回までの話をお伝えしますと、私は東京にあるタイ大使館に電話をしたんですね。そしてビザ免除の場合はタイに45日間滞在できるという回答をもらいました。ただ、大阪にあるタイ大使館に連絡した方から、大阪ではビザ免除でタイに滞在できるのは30日という回答だったという話をいただいたんですね。じゃあ実際45日なのか30日なのか、そこで今回大阪のタイ大使館に連絡をしてみました。そうすると大阪での回答は30日ということでした。そこで東京のタイ大使館に連絡したら45日と言われたんですが、30日になるんですかという話をしました。そうしましたら、タイに出発するのはどちらの空港から出発されますかという話をいただきました。成田から出発をしますという話をしましたら、成田から出発するのであれば管轄は東京になりますので、東京のタイ大使館の言うことに従ってくださいということでした。ということは、東京のタイ大使館は45日ということで言っているので、45日で大丈夫なんですかと聞きましたら、東京のタイ大使館がそのように言っているのであれば45日で大丈夫ですというような回答が返ってきました。ということで、ビザ免除でタイに滞在できるのは45日と思うじゃないですか。ここでもう一度私は念のため東京にあるタイ大使館に連絡をしたんですね。このことを確実にしないと、45日なんだということで飛行機チケットを取って、そして実際は30日しか滞在できなかったというようなことになると大変なので、確実にしようと思って東京にあるタイ大使館にもう一度連絡をしてみました。するとですね、はじめ電話口に出ていただいたのはタイ人の方だったんですが、私が細かく質問をしていると日本人の方に代わっていただきました。そして日本人の方にビザ免除でタイに滞在できるのは何日ですかという話を聞きました。そうしましたら30日ですという回答が返ってきました。30日ということは15日間の隔離期間があるので、入国して15日間は隔離して、その後タイで観光したりとか、そういったことができるのは残りの15日のみ。そういったことですかと聞きましたら、その通りですという回答が返ってきました。前回は東京の大使館に連絡をした時にタイ人の方が出ていただいたんですね。で、その方は45日と言ってたんですが、今回は日本人の方に代わっていただいて、そうすると30日という回答が返ってきました。ですので、現時点ではなんですが、45日の可能性もあります。ただ、45日としての確証が得られないので、現時点では30日と思っておいた方がいいように思います。また、このビザ免除に関しては、タイに入国してから滞在期間の延長ができるかどうか、そういったこともまだわからないので、ある程度のお金をかけてタイに行って、そして15日間隔離をされた上で観光できるのが15日のみということを考えると、コスパはちょっと悪いのかなというようなイメージでした。
それでは次は特別観光ビザを見ていきたいと思います。こちらに関しては大使館のホームページに情報が細かく載ってますので、こちらを参考にしていきたいと思います。まず特別観光ビザの場合、観光ビザの申請手数料が9000円必要です。またこのビザの有効期限ですが、ビザの発行日から3ヶ月間有効になります。そしてタイに入国後、入国日から90日間滞在が可能です。さらに入国後、タイの入国管理局にて2回の滞在期間の延長申請が可能になります。1回の申請で延長できる滞在期間は最大で90日になりますので、合計で90プラス90プラス90、270日滞在できるということになります。また一つ気をつけていただきたいのが、この特別観光ビザは30日以上は滞在しなければいけないというようなビザになりますので、それ以上滞在するときに使えるビザということになります。あとはですね、申請書類に関してなんですが、少し難点があります。それはどういったところかと言いますと、滞在先を証明する書類が必要になるんですね。この書類なんですが、自分でコンドミニアムを所有している方は、タイの国内のコンドミニアムの所有権利書のコピーで大丈夫です。ただ、もしホテルに宿泊する予定の方は、その場合は宿泊施設の事業者からの予約確認書のコピーと領収書のコピーが必要になります。また、宿泊施設の事業者の納税カードのコピーも必要になります。このような書類が必要になりますので、コンドミニアムを実際に所有している方であったり、宿泊施設の事業者の納税カードのコピーを手に入れられる方であったりすればいいんですが、そういったものを手に入れるのが難しい方にとっては少し現実的ではないビザになるかと思います。それでは次は観光ビザについてお話をしていきます。観光ビザの場合は、ビザの取得料金が4500円になります。ビザの有効期限に関しては、ビザを発行した日から3ヶ月間有効になります。こちらの滞在期間なんですが、タイに入国した後、入国日から60日間滞在が可能です。延長に関しては、一度だけタイ入国管理局にて30日の延長が可能になります。ですので、合計で90日間滞在できるビザになります。こちらのビザに関してなんですが、先ほどの特別観光ビザと同じように、タイに滞在している期間中の滞在先を証明する書類が必要になります。ただこちらの場合なんですが、必要なのがホテルの予約確認書、もしくはアパートやマンション、コンドミニアム所有者は賃貸契約書や所有権利書のコピー、こちらでいいということなんですね。ですのでこちらは特別観光ビザよりかはある程度取りやすいビザになるかなと思います。今回はタイに観光で入国する場合、3通りの方法がありますが、それぞれの比較をさせていただきました。実際に比較をしてみましたところ、コンドミニアムなどを所有していらっしゃる方は特別観光ビザで長く滞在することができるので有効だと思います。またそういった物件をタイで所有してない方は、観光ビザの方がビザの申請はスムーズにいくと思います。ビザ免除については、現在大使館での見解は30日ということですので、15日だけでの観光で大丈夫という方はビザ免除で行くという手もあると思いますが、それ以上長くいたいという方はビザ免除で滞在できるのが45日というような発表が後々ある可能性がありますので、それまで待っていただいた方がいいかとは思います。このビザ免除でタイに滞在できる日数に関してはちょっと不確定なところもあるので、実際にタイに入国した際に45日間タイに滞在できるというようなスタンプビザ免除でもらいましたとか、そういったことがありましたらぜひ教えていただければありがたいです。次回の動画ではタイに行くためにビザを取る際、またビザ免除の場合でもコロナ保険というものがタイに行く場合は必要になります。このコロナ保険について調べましたので、こちらお伝えさせていただきます。日本もコロナの新規感染者数が増えてきてますので、皆さんも体調管理にお気をつけて健康な日々をお過ごしください。今日は年の暮れ、明日になると新年ですね。今年も動画ご視聴いただいてありがとうございます。そしていいねやコメントいつもありがとうございます。これからも頑張って動画投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。皆様にとって2021年が良い年でありますよう、良い年をお迎えください。